マジで意識が飛んだってさ本当になんかしかもさ寒いし眠いしね、もう限界状態でそう、意識飛んでる。今日メイクさんがメイクしてくれたからさ、メイクしてる間もさちょっと寝てた移動で眠れんか。でも今日の移動はだいたいなんか30分とか20分30分40分ぐらいだったんで、だいたい一個一個がそんなに。ありがとう。甘めな感じがするこのメイク。まつげがねすごいの、夜なのにねギャンギャンにねまだ上がってるんです。あ、推ししか勝たん、ありがとう。守りたいこの笑顔ありがとう。なんかねまぶたがキラキラなんだけどね、ちょっとショールームじゃわかんないな。伝わんないかも。近かった分からんかった。ありがとう。今日ねそうだ厚め塗った今日ね聞いてくださいよ、あの撮影が終わって、今まだ東京いるんですよ。で今ホテルなんですけど、なんかご飯をね、まあ、一人だったんで食べ行こうと思ってどっかで、いろいろ見ててなんかあの二郎が食べたいって思ってでさっき二郎行ってきたんですよ。でさっきっていうかもう 何時間か前かなんですけど、でねなんかそのなんだっけな、なんか豚に山って書いて豚山じゃないのかな、んて言うんだろうわかんないんだけどっていうラーメン屋さん、わかる、あれなんか有名なのかな、っていうラーメン屋さんがあるんですけど行ったんですよ。でさもう並んでてめっちゃで、私でもどうしても二郎の口だったから並んで、もうめっちゃ寒いのにめっちゃもう並んで待って、で入れたと思って店の中に、そしたら食券制なんですけど、入ったら入ったでまた並んでて、でなんかカウンターがねこうザーってあってブワーってみんな一列で食べてるんですよ、こうザーってラーメンを。その後ろにも並んでて、だからなんか食べてる人の後ろでこうやって立ってる人がいるみたいな、めっちゃなんか食べづらい状況、すごいなんかねもうみんな立っててちょっと並んでて、そうで、もう頼んで、めっちゃ美味しかったよ。人気なのかな、人気だったな、落ち着かない。そうだから私もう、ま、席ついてでラーメン頼んで来たんですけど、もうなんかあの後ろからの人影を感じながらやばい早く食べないと早く食べないと、もうだって後ろにねもうすぐ後ろに人がね立ってるんですよこうやって、だからしかもこあの私の方向いてみんな立ってるから早く食べないと、急いで食べて出ました。そう、二郎ってさ
なんかニンニク入れますかって聞かれたらさ、ニンニク入れるかどうかだけじゃなくてさ、その後のコールも全部言わないといけないんですよ。だから自分なりのコールをずっと心の中で唱えてて、私は今日これを言うぞ、今日これを言うぞ言えました。何入れた？ニンニク、野菜少なめ、油辛めでお願いしますだからそう、ニンニク入れますかって聞かれたら、この油の量とか野菜の量とか味の濃さも全部伝えないといけないから。量多かったな。二郎系慣れてる？いや、そんなに慣れてはない。でも結構行くかな、一人で。なんかうう言ってる。めっちゃお腹いっぱいになった。お客さんめっちゃいたよ。なんか JK とかもいたよ。 JK がなんかずっとコールの練習してて可愛かった。制服着た JK がなんか辛めのさらに味が濃いのはカラカラって言うんですよ。なんでなんか油カラカラみたいなのずっと後ろで言ってて、私がゾーゾーって食べてる中、後ろの JK が油カラカラみたいな練習してて、めっちゃ可愛かった。コールの練習してる JK がいる。いやね、みんなそこのジロー行った時めっちゃプロだった。みんなもうね早いんですよ。もう本当に、はい、どうされますみたいな、はい、ニンニクいますか、なんとかでなんとかでなんとかで。美味しかった、美味しかった。チャーシューが大きかった。緊張する。なんか分かっとっても緊張する。胃もたれしないの？胃もたれするなんか食べた後しばらくご飯はちょっと大丈夫ってなる。なんか油で油がちょっと多めなのが、チャーシューがあんまタイプじゃないんですけど、背脂はめっちゃ好きなんですよね。なんで背脂結構増したりするんですけど、白飯は頼んだの？私二郎に白飯は頼まないです。家系には頼むんだけど、ベース豚骨？なんか豚骨っていうか醤油？うん、ね、なんか二郎系でそう米頼む人すごいと思う。結構油がすごいんで二郎系は。豚骨醤油かあれ。なんかでも久しぶりに二郎系食べましたね。でも一回行きたかったんですよね。豚山っていうんかな、読み方がもう分からん。
本店、え、本店行きたい、行きたい行けないよ。都内に何店舗か、あるの？行ってみたい。お腹痛くならないの、すごいね。お腹が強いんですよ。飲み物は何か、まあ、水かウーロン茶。水かな基本。なんか二郎系のラーメンって麺が太くてワシワシなんですよ。だから結構スープを吸うのが早いので、結構早く食べないとお腹がすごいいっぱいになるっていうか、大変、時間勝負。天地返しあんましないタイプです。こうね、パーンって麺をね、もやしからいくよ。そう、わかる。湯切り大事。え、待って、ラーメン屋さんですか湯切り大事って言ってる人が。麺の硬さ、麺の硬さは選べませんね。でもね、一人でラーメン来てる人めっちゃ多い。なんかそのそこのラーメン屋さんも一人でラーメン来てる人めっちゃ多かった気がする。なんかみんなイヤホンして YouTube とか開いて多分でも私も一人でラーメン食べるの好きなんで、なんかそういう人が多い。女の子いた？いるよ。結構いたよ。なるほど、ありがとう。でもね、しばらくまたお休みしよう。もう今ご飯のことが考えません。歩いて帰ってきた、帰ってきたよ。てかさ、こんなに寒いのに並んだ自分にもね、褒めてあげたい。もうすごくないですか。だって今日マジで寒くないですか。そしてここありがとう。めっちゃ寒い。風、うん、なんかね、その普通に寒いだけやったら大丈夫ないけどさ、風があったらさ、もうより寒くてさ、めっちゃ寒い。広島雪なんかさ、私そう、広島今いないんですけど、広島雪ってそうなんか聞いた。ありがとう。雪に巡り会えてません。雪降ってるんだ。
新幹線送る、そう、なんかさ、なんかの時、なんだったっけ、なんかさ寝ててさ起きたらさ、本日は新幹線が遅れまして誠に申し訳ございません、遅れた、知らんかった、寝とったわみたいな寝とったっけさ、知らんかったわっ、めっちゃあるそういうの。なんかね、新幹線ね1分でも遅れたらね、このなんかコールじゃないや、このアナウンスがなんか入るんですよ。なんか本日はなんか遅れてすみませんでしたみたいな感じのね。コールじゃないアナウンスがね。1分しか遅れてないのにっても分かるね、そういう時ある。おやすみ、おやすみか、待って、ネイルこれやってもらった今日撮影の時に、じゃーん、かわいい、かわいい、かわいい、ピンク。まあでもちょっとすぐ落としちゃうんですけど何を呼ぼう、りょんきゅうさん、福太郎さん、きなぺこさん、よっちゃん51さん、シーサーさん、おっさんのサムさん、アルフォートさん、東京のスワンさん、くまねパパさん、ゆずけちさん、トールさん、まささん、太郎くんさん、ありがとうございます。落としちゃうよ、怖いよねこの色、見て、じゃじゃじゃーん、皆さんおやすみなさい、また明日。おやすみ。キュンキュンキュン、ラビュー。